朝ぼっちないけど。から食べ損ねてます。ちょっと大きくなりました。サイズアップ。顔見せて。この顔。うん。ゲット。で買ったんですよ。充填式でカセットガスをプスって挿してできます。できるのかな？してみます。充填してみます。怖いな。できた。なんか垂れてきた。ガスめっちゃ手にかかった。楽についた。タイで食べたガパオセットです。
出てきた。具が出てきた。よく熱してから冷まします。多め。調味をして、目玉焼きです。メイラード反応でできる目玉焼き作ります。これ何反応？こんな現象見たことないんだけど、今まで。この辺がメイラード反応。これ何反応？わかる方コメントで教えてください。何これ？ドーム？おお、上手に炊けてる。あ、メイラード反応。元気よく言っていました。あ、綺麗。気味がない。男爵芋クリームスープ、北海道です。すごいか。はい。美味しい。甘くて美味しい。今度かい。すごい楽勝だな。
うわ気持ち悪すぎる。プッシュプッシュ。なんか襲ってきたの？うわ怖い。痛くなってる。あれ切れてない。こう写真切れてるんですよ。騙された。甘い、おいしいわ。みたらしあんだ。おいしい。最後までご視聴していただきありがとうございました。道のりは長いですが、開拓は続きます。よろしければチャンネル登録とグッドボタン、コメントをしていただけると嬉しいです。萌えももよろしくよろしく。